この犬と少年の勇気を見てほしい。防犯カメラが捉えた映像です。車椅子のおばあちゃんは線路上で突然止まり、少年はすぐ気づき、後ろから押します。動かない。この時すでに電車が迫っていました。少年はリードを車椅子に巻きつけます。犬も一緒に全力で引っ張ります。そしてついに車椅子を線路から動かすことに成功。命を救った少年と犬の勇気に胸が熱くなる。高評価とチャンネル登録で応援お願いします。